ふくふくちゃん。そしたらね、安心して触らせてくれる。はいはい。あ、ちょっと警戒してる。なんかグググって言ってる。喜んでるやん。かわいい。ほら。お利口。もう触ってのポーズ。ちょっと恥ずかしいね。懐いとるわ。なんで気持ちいいの。ここでしょ。あ、グーグーしてるの。ぐるぐるよ。うん。気持ちいいのね。よかったね、ふくちゃん。こうしたら。ほんと気持ちいい。気持ちいい？上向いて寝ることはあるの？ほぼないな。ないんだ。うん、まだそこまで懐いとらん。犬はさ、こうやってやったらすぐゴロンってなるやろ。ね、そうそう。千和子もそうだった。うん。猫はなかなかせんな。うん。かわいい。もちもちなの。しっかり福ちゃん馴染んだよ。よかったね、福ちゃん。にゃあ言うから。気持ちいいんや。あ、これ気持ちいいの。あ、にゃあ言うた。